皆さんこんばんは。ワドです。2017年11月の30日、22時52分です。よろしくお願いします。お酒でも飲みながら、とつまちでもしましょうか。はい、こんばんは、ワドズ。今月最後の放送ですね。よろしくお願いします。はい、ワカツ。今月もありがとうございました。おはよう。おはようっつうか、あ、おはようか、おはようか。うん、おはよう。はい、どうも。狐とタヌキっていう、イベントがあるんですけど、狐は匿名、全員匿名できるって、ニコ生みたいなシステムなんだけど、ふわっちが期間限定でやってたんだけど、延長されましたね。で、タヌキっていうのはローム線禁止っていう機能なんだけど、なんかいろいろ模索してるみたいですね、ふわっちも。期間限定じゃなかったね。そうそう、狐っていうのは全員匿名になるっていう機能ですね。うん、はい、ワードツで、タヌキっていうのはコメントを書かないと追い出されちゃうっていう、3分以内にコメント書かないと放送が見れないっていう機能ですね。うん、今日も決まってる？寝起きです。スーパーに行ってきた。俺も誰が打ってるか分かんないですね。はい。詳しくは、ふわっちのお知らせで、運営さんのところに書いてあるんで、ルールが。見てみようか。これがね、例のキャンペーンなんですけど。ちょっと待ってね。これか。これがね、そのキャンペーンで。秋限定カテゴリーっていうね。秋限定カテゴリーってやつですね。これが、それなんだけど、読書の秋、食欲の秋、ふわっちの秋、いかがお過ごしでしょうか。秋の配信がさらに盛り上がるよう、秋の限定カテゴリー。これですね。狐とモグリン禁止っていう。で、狐の方は、全員、コメントリストに表示される名前とアイコンが全て狐にな、狐何号ってなりますって。簡単に言うと、全員匿名になると。ただアイテムを利用した場合、配信者は僕のことですね。僕には誰が使ったのか分かります。アイテムを投げると、僕には誰かが分かるっていう仕組みですね。で、アイテムを普通に使うとフォロワーランキングに反映されるけど、匿名にチェックボックス入れるとフォロワーランキングにポイントが反映されないので気をつけてくださいと。で、まあ運営さんからは、匿名だからといって荒らし行為はしないでくださいね、絶対ダメと。キツネカテゴリーの配信でのブロックは、その配信のみ有効。要は、一枠だけブロック有効で、ブロックリストには登録されません。コラボに参加した場合は、配信時のコメントなどにユーザー名が表示されますので、コラボの場合はバレますよ、っていうことね。で、今度、モグリン禁止の方は、モグラっていう機能は、コメントまたアイテム利用しないと視聴を続けることができず、強制的に退出されます。放送開始から3分以内にコメントまたはアイテムの利用がなかったら見れませんと。コメントまたアイテム利用するとその後15分間、要は15分以内にコメント書きまくってくださいってことだね。で、ログインしてない状態では見ることができないと。で、バックグラウンドの視聴はできないというのが、この2つ、モグラとタヌキっていう、モグラとタヌキっていう、まあ、機能ですね。では、匿名とコミュ限のコメントしないと見れませんよっていう感じかな。ふわっちもいろいろやってますね。はい。タヌキじゃないか、モグラか。ごめんごめん。モグラとキツネか。すみません。いやー、わかんない。リスワン取れないっつうか、まあ、今月取ってないかんね。
窓を閲覧減ったな。開始5分の閲覧で閲覧減ったとか言われても困るんだけど。まあ別にあんまり閲覧気にしてないですね、僕。梅酒を買ってきましたね。紙パックの。で、梅酒飲もうかなと思って。のんちゃん、梅酒飲むとき俺にもグラス入れて。珍しい。いや、前からね、警察ちょっとやってみようかなとか思ってて。釈迦はね、いや、健康状態はいいんだけど、ストレスでね、はむ、えー、けむ、毛抜き、なんだったっけな、毛抜きじゃなくて、けむ、なんていう、なんか、その鳥特有の症状で、自分で羽をむしっちゃってるみたいだね。自分で羽をむしってて、お腹がはげちゃってる。お腹と肩のところはげてる。だから薬もらってきたね。メガホン5個ありがとう。アイテムありがとうございます。毛引きだ。そうだ、毛引き。ビットコインで3億。ビットコインで3億も稼いだの？開始5分の数字で言われても困るわ。てかね、いつも言ってんだけど、人集めるのはそんな難しくないわ。包丁するよ、毎日やってるよ。お酒は強いっすね、僕。あのカバンいいでしょ。あれはセミオーダーですね。職人さんが手作りで一個一個一点ずつ作ってるんで、いいやつですよ。セミオーダーだね。フルオーダーではないけど、まあでもフルオーダーに近いぐらいのことはやってくれるかな。どこの部分パーツ追加してくれとか、どの部分削ってくれっていうのは全部対応してくれるから、フルオーダーに近いかもしれない。かそってたら問題あるんですか、なんか。いつもコーヒーだけど、まあたまにはお酒飲んでみようかなと、酒雑やってっていう声があったから、あ、やってみようかなと思って。マック食べたよ。お酒入れて、ロックで氷入れて。どのコップ？中くらいのやつない。氷いっぱい入れて。酔ってるところ見たい？困るっつったって俺の家なんだけど、こう 困るクソもないんだけど なんで自分の家で酔っ払っちゃいけないんだよ。それは土曜日ですね。今週の土曜日にちょっと張り込みをしようかなと思ってますね。どれくらいで酔うの？あんまり酔っ払った経験がないっていうか、ほとんど酔わないですね、僕は。こんばんは。配信回すかどうかわかんないですね。
いいよ。氷。はい。うん。髪の毛、いや気分だね。ちょっと色が抜けてきたなと思ったから入れ直したんだけど、まあ大体2週間で抜けちゃうかな。オレンジ色になっちゃう。半分ぐらいでいいよ。氷がちょっとない。あ、ごめんなさい。27号さん全然間違えちゃってますね。多分人の話が理解できない人なのかな。そんな話僕したことないですね。オレンジっていうかね、赤が抜けて金髪と混ざって、それでオレンジ色みたいになっちゃうんだよね。ドレさんおかしくなってるね。うん。ドレさんおかしくなってるね。ぶっ壊れちゃった。みんながいじめるからこ、え？あ、これくらいでいいよ。ありがとう。もうちょっと入れていいや。この辺まで、ここら辺まで入れていい。うん、ありがとう。丸目がね、度が合わなくなっちゃってるからね。はい、KP。KP。KP。いや、みんなでいじめすぎたんでしょ。隠れはどうファン、あ、表に出てきてください。隠れないでください。隠れる必要全くないんで、うん、表だって応援してくださいね。隠れる必要全くないんで、はい、ゴールデンカムイって漫画読んでる？読んでないっすね。ゴールデンカムイ面白いの？ゴールデンカムイ、ゴールデンカムイ、これヤングジャンプ、キングダムの人違うかな、見てないかな。明治時代の北海道を舞台にした作品。ほう、日露戦争。あ、読んでないな。僕以外のことは僕は分かんないんで、本人に聞いてください。はい。ああ、彼女の髪切ってる動画かな、うん、ありがとう。和道リスナーは肩身が狭いっていうか、表だって応援しないから、どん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 、そのなんつうの、アンチがのさぼるんだよ。空気を作らないとダメなんだよ。うん、この人ファンがいっぱいいるんだっていう空気が作らない、そういうコメント増えないから、隠れれば隠れるほどなんかそのアンチがのさぼるっていうか。こんばんは、解放。赤ワインが好きなんだ。ロック美味しいですね。カバン磨いてるからね。革製品は磨けば光るから、使い込めば使い込むほど良くなっていって、経年良化って呼ぶんだけど、うん、いや美容師じゃないよ、うん、
そば、とびきりそばっていうスーパーのそばだけど、山形のおそばで。和道リスナーは役立たず。和道リスナーっていうのは存在しないと思ってて、よく誰々リスナー、誰々リスナーとか言ってるけど、一人しか見ないっていう人ってあんまいないと思ってて、なんかそういうカテゴライズっていうの、なんかよくわかんないかな。いろんなところ掛け持って見てるだけでしょ。いや、配信者わかんないよ、誰が書いてるか。ハートプレゼントありがとう。今日パチンコ行ってない。メガネ伊達じゃないよ。目悪くてもコメントが見えない。メガネかけてないと。とびきりそばだったかな。視力0.3、0. 点なんかすごい悪くなってたね。乱視、しかもぼやけるのね。ぼやけて何も見えないっていう感じで、俺は。僕のカバン高いっすね。病気は、精神病ってこと？なんか持病？持病、尋常性白斑って言って、マイケル・ジャクソンと同じで肌が白くなるやつとか、あと鼻炎とかかな。はい、ワドツ。ネックレス、いや、メーカーは分かんない。ゴローズっていうのは俺は知らないメーカーだから、ゴローズではないと思う。無名のブランドだと思うけど。実際のところ、ワドは爆走どう思ってる？いや、だからこの前言ったけど、バスへのスナックの、安いスナックの、なんでかわかんないけど、ババアばっかりいるんだけど、人気がある店で、チーママをやってそうっていうイメージ。で、なんか私27なんですっていう設定をかたくなに守っててるけど、お客さんは外出たら絶対あいつ30代の子持ちだろうみたいにディスられる、チーママっていう印象。俺は田舎の方の安いけどなぜか人が入ってるバス停のスナック、全員と穴兄弟のね、そういう印象かな。俺の印象だけど、こんばんは。ふわっち可愛い子でも人気出ないよね、あんまりね。はい、ワドツー、こんばんは。アイテムありがとう。ワッチで可愛いと思う配信者は、配信者？ああ、俺配信やるような女の人、性格的にあんま好きじゃないかもしんない。配信をやろうっていう自己顕示欲の塊なわけじゃん。配信やってる女の人を付き合いたいと思ったこと一人もいないかな。ネックレスですね。髪伸びたね、だいぶね。女のネガティブな面だけで。ああ、女だよね。わかるわ。なんか都合が悪くなると泣いたりとか、自分が都合のいいように嘘をつくっていうのは、典型的だよね、本当にね。雫丸は知らない。俺、配信ほとんど見ないね。もんちゃんは面白いだろうね、配信したら。配信向きだと思ってるのよ。とつまち、何でもいいよ。雑談とつまちっていうか、なんか、こうラジオで聞いてくださいみたいな感じでもいいし、最近こういうのに怒ってるんですとかでもいいし、何でもいいですよ。なんか僕と喋りたい人、雑談したい人って感じで。まあなんかネタがなくなったらそろそろかなと思って切っていただければ。バカありがとう。
ふわっちというか、まあ、配信やってる人にまともな人いないと思うけど。電話はここにかけてきてください。この URL クリックすると、タップすると、スマホだったら起動するんで、まあスマホでも携帯でも起動するんで。3億儲けたのすごいね。あ、いやね、ビットコインね、実はね、買おうかなと思ったんだけどね、100万円超えちゃったからね、タイミング逃したなと思ってんだよね。録画残しますね。だから、声は乗っかっちゃうんで、匿名ですとか、自分の個人情報は自分で守ってください。録画は絶対載せるし、YouTube には残しますね。別に匿名じゃなくていい人はそう言ってください。名乗ってください。野田3億も儲けたんだ、すごいね。アドさん、僕は友達はいらないと思ってますね。はい、友達いないっす。結婚してないっすよ。セキセイインコじゃない、文鳥。知らない。俺が知ってる話題じゃないから。セキセイインコと文鳥は全然違うよ。 全然違う。大きさも違えば、形も違えば、習性も違うし、鳥っていうぐらいな、合ってるのは。メガネ変えてないよ。メガネは変えてない。もう半年以上多分このメガネだと思うけど。なんで友達いらないの？社会人になって友達が必要とか思ってる人って結構痛い人だと思ってて。いらないですね。なんか友達は多ければ多いほどいいみたいな考え方って俺はすごく幼いと思ってて。メガネはね、メガネ市場の下のブランドで、アルークっていう安いブランド。ブランドっていうか、ほら、格安メガネみたいなやつ。いくらだったかな？多分、フレームで6000円とか、レンズ込みで。そういうところで買ってますね。明石家さんまさんと僕友達じゃないんで、明石家さんまさんが友達多いかどうかは分かりません。友達100人もいらないでしょ。友達が100人いるってことは、100人と浅い付き合いしてると思ってる。学生の頃友達いたよ。学生の頃いた。話硬いかな。そう。結構くだらない話好きだよ、俺。髪はず赤と黒のツートンカラーなんだけど、そうだね。結構この赤色は気に入ってるかな。もう定番にしようと思ってるけど。赤と黒。ツートンカラーだね。こっちが黒いの。はい、論破。俺ね、論破っていう人ってすごく論破できてないと思ってて、論破ってまず論が必要なんですよ。 で、論を破ることが論破だと思ってるのね。でも、なんかそのニコ生とかツイキャスとか論破論破って騒いでる人っているじゃん。あれってただ相手を怒らせてるだけとか、相手の話を遮っておっぴきらせてるだけだと思ってて、まず、論を張れてないっていうのが、俺の印象。上げ足を取ってるだけだと思ってて、人格否定と上げ足と、相手の話をかぶせてるだけっていうか。どんな話を振っても知らない話なさそう。いや、そんなことないよ。美容室配信いつやろうかね。最終学歴は中卒ですね。尊敬する人はいっぱいいますよ。丸眼鏡あるよ、後ろに。
だからまともに論を張れてる人っていうのが少ないし、論破できる人なんて配信やってないと思う。ああ、たどり着いた。卑弥呼の同居面白かったでしょ、あれ。やばいよね。配信歴5年目ですね、僕。あ、YouTube、ありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。スターウォーズ借りてないね。リスは狙ってない、今月。僕、犬は苦手ですね。はい。犬は苦手です。動物は全般好きなんですけど、犬はちょっと苦手なんですよ、僕。かっこよくないけど、かっこいい。どういうこと？ あ、ありがとうございます。洞察力ね。分析するのが好きなんですよ。同郷ハマるでしょ、あれ。同郷面白いよね。中卒で論を語るとか、情報収集はどうしてるの？論を語る。論破の理屈で、いや、情報収集とかじゃなくて、普通に考えたらわかることじゃん。例えば、宇宙人はいるのかいないのか議論しましょうって、論をは、まあ、俺は宇宙人いるっていうのが論なんだよ。いる説とか。で、いないっていうのを客観的に、こう、話して相手を説き伏せるのが論破じゃん。証拠を突きつけるとかさ。だけど、そういうことってできないでしょ、普通の人って。晩ご飯パン食べた。晩ご飯っていうか今寝起きなんだけど。あ、僕一匹狼タイプですね。なんか、つるむやつとか群れるやつっていうのはダサいと思ってるんで。いや、カミングアウトではないですけど、僕ずっと言ってますよ。プロフィール全然隠してないよ。で、情報収集っていうか、別に普通に考えて普通に思ったこと言ってるだけですね。俺らだって猿の血入ってるでしょ。くだらない。血液型は B 型ですね。いや、リスワン狙ってないって。リスワン狙う日は俺は一日中24時間配信回してるもん。睡眠時間最近短いですね。介護の仕事ってど底辺だと思いますか？何をもって底辺と定義化するかだと思っていますね。給料は安いと思います。はい。あと誰でもできる仕事だとは思ってますけど、僕はど底辺だと思いません。給料が安くて誰でもできる仕事だとは思ってます。稼げてますか？ぼちぼちですね。あんま稼げてないですね。配信始めて3週間だったけど、人全然来なくて辛いです。あ、向いてないんでやめた方がいいですね。向いてないんでやめた方がいいと思います。人が来るのが目的になると面白いことはできないと思ってるんで、多分見てる方もつまんないと思う。僕のことは僕の意見を語ることはできるんですけど、僕以外の人のことは分かりません。本人、配信者の人は本人に聞いてください。それが一番正しい答えが出てくると思います。タマさんのことどう思うか。足が短い、顔が整ってるおばちゃん。 あ、あとアバズレっていう感じかな。いや、足めちゃめちゃ短いよね、この人。
臭くないですよ。顔はまあ整ってると思うよ。美人だと思うよ。ドレさん俺よりも稼いでるから俺よりも収入は多いですね。中卒が、有名高校卒や大学とリベート、リベートじゃなくてリベートリベート、リベートじゃないの。リベートって何、リベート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 って何だろう。リベート、リベートとは支払いの一部などを支払い人に戻すこと、割り戻し。中学生は、中卒の人は支払い金の一部などを、返せないっていう意味ですか？あ、そうですか。はい、そうなんじゃないですか。うん、いやいや、喧嘩売ってきたから、中卒は勝てねえよって言われたから。噛みついてあげようかなと思って、ディベートって言いたかった、うん、負けてんじゃんお前、俺よりも学歴いいんだろ、これを論破って言うんだよこれを論破って言うんだよ。言語性 IQ 高いんだよ俺、うん、ちょっと惜しかったね、語彙が足りなかったね、中卒はダマやれ、間三男。違うよ、中卒でもいいじゃないって言うよ、間三男は人間だものってディベート、そして学歴、学校歴無意味です。坂の隣はペコだね、うん、ナイスリベートっつって、俺も中卒はリベートしても勝てないと思うもういじられちゃったよ、ほらリスナーがキャッキャしちゃったよ。あ、でもね、ディベートは得意ですよ僕、花火欲しいですね、うん、ディベートは大卒に勝てますか。大学卒業、例えば知識ってどういうことかって言うんだけど、やってみると分かるんだけど、あの、そもそもディベートのルールっていうのがあるのね。さっきは論破の話をしてたんだけど、ディベートっていうのは票を動かすから政治家の演説とかに近いの。簡単に言うと、スプーンの方が便利ですか、フォークの方が便利ですかってまずアンケートを取るんですよ。で、票がどれくらい動いたかっていうのを競うのね。だからまずそのディベートのルールっていうのを日本人が把握してないっていうか、票の取り合いのゲームなの。どっちが正しいかじゃないのよ、ディベートって。ペコはオスで、シャカメスですね。そう、政治家とかその評論家とかが使う、票取りゲームだね。票取りゲーム、日付またいだら花火投げますね。 ありがとうございます、楽しみにしてます。あ、つまらないコメントとかつまんない質問は、はい、返さない主義なんで。お酒は梅酒ですね。コメントとディベートするつもりはないかな。なんでかっていうと、喋る方が自由に喋れるし、あとそのレスバトルに近くなっちゃうから、俺はレスバトルは無意味だと思ってるの。どうしても喋る方が有利になるからあんまり意味ない。のんちゃんも飲んでるよ。あ、そうだね、夫婦になるといいなと思ったけど、釈迦がね、ペコ大嫌いなんだよね、うん、自分だけの考えっていうか、俺は一般論を述べてるつもりだけどね、自分の考えを話してるわけじゃなくて、リベートはわからないですって、今ディベートの話ですかって言っただけだから、国語辞典の話でしょ、国語辞典なんか何言ってるかわかんないから、社会一般的にはディベートって言いますよねっていう考え方だと思うけど、オナニーは毎日してますよ、うん、
オナニーは毎日してますね。はい。嫉妬だね、完全に。好きな AV 女優、特にいないですね。昔ですね。風船ありがとう。はい、毎日オナニーしてますよ、僕は。小学4年生の頃から欠かしたことがないですね。言語性 IQ、みんながよく使ってる IQ って言葉って、ざっくりしてるでしょ。なんか、インターネットとかで IQ テストとかやってんの。あれって全然違くて。お医者様がちゃんと IQ 測るときっていうのは、WAIS3 っていうのが一般的に使われてるやつなのね。WAIS3 っていうのだと、言語性 IQ、動作性 IQ って言って、まず2つに分けるのよ。で、その中に7科目ずつぐらいあるの。記憶領域とか、要は言語が得意な人とか、視覚情報の処理が得意な人とかがいるっていう。だから IQ の種類だね。で、俺が得意な IQ が高いところが言語性 IQ っていうのが非常に高い。島津家の末裔だよね。島津の島が違うけどね。はい、そうですね。末裔ですね。めぐみが大好きなんですけど、和道さんどう思います？なんか最近ね、めぐみよりもね、小池栄子が最近綺麗になったなと思う。昔ブスだなとか、なんか何が魅力的なんだろうと思ってたけど、小池栄子すごい知的な人だなとか思ったりとか、綺麗な人だなと思うようになったかな。小池栄子の好感度がどんどん上がっていく、俺の中で。左脳人間なのかな。そうだね、左脳型かな。左脳型かもしれない。いや、なんかね、そう、容姿が整ってるとか、おっぱいでかいとかじゃなくて、すごい、あ、この人頭いいんだなっていうのがだんだん分かってきて。子供の頃万引きしたことありますね。ブレスレット、リスナーさんからのプレゼントですね。好きな政党、僕選挙には行かないっていうのを公言してるんで、人生で一回も選挙に参加したことはないです。だからどこにも入れてません。将来に不安はないですね。未来のことは分からないので、分からないことは考えないっていうふうに考えてますね。考えても無駄なことは考えないっていう。君の名はもう見てないですね。なんか俺は童貞向けに作ってるコンテンツっていうの嫌いなんで、なんか童貞ビジネスには反対ですね。あー、タイだと超ド級の美人なんだ。あー、濃い顔だからね。さっきも、ありましたけど、島津家の末裔です。はい。今日映画借りてきたの？借りてこなかったね。うん。家柄とか、その、で、勝負したら、お前らよりも家柄いいわ。お前らみたいな農民の出と違うんだよ。うん。なあ、俺に在日でしょとか言っても、無駄だよ。家柄で言ったらお前らより相当いい名前持ってるよ。島津藩だね。人に嫌われないように顔色を伺って生きるのはしないよね。顔色はあんま伺わないかもしれないな。昼夜っていうか、昼、俺が起きたら朝、俺が寝る時が夜だっていうのが俺の定義だね。思考は現実化しますね。セックスは、1週間以内にしてます。そうそう、玄米だね。あれ捨てようと思ってる、ね。ご先祖さんは泣いてるかね。オナニーしてるとき彼女は何してるの？知らない。タバコ大好きなんですよ。私の末裔は、末裔はじゃない、祖先はでしょ。先祖はとかでしょ。末裔、私の末裔って未来の話でしょ。なんで私の末裔はって。私の末裔は四国で海賊みたいなことやってた。末裔ってさ、自分の子供たちのことを言うんじゃないの。私の末裔は四国で海賊みたいなことやるってどういうこと。先祖でしょ、先祖。先祖だと思うよ。
違うのかな。うん、北海道から初見さんいらっしゃい。もし面白かったらフォローしてください。うん、ゾンタイターだ。選挙に行かないは引く、それはない。あ、政治家の家系なんですよ僕。選挙すごいそれで苦手で、うん、あのおじいちゃんが国会議員とかやってたんで、あの興味ないですね。うん、興味全然ないですね。あの苦手です僕は。尊敬してる生主さん、いや、あの僕以外の人間を尊敬するように生きてますね僕は。だから全人類ですね、僕以外の全人類尊敬してます。のんちゃん骨折治ったよ。うん、お酒はたまに飲みます、ね、和道が本出したら買うわ。いや本よりもさ動画で触れ合える方が情報量が高いと俺は思ってるんだけど、なんでその本にこだわるんだろう。本よりもさ生で会話することの方が重要だと俺は考えるけどね。だからせっかくこうやって絡めるんだから本なんか買うのもったいないと思うけど。もったいなくね、生で絡めるのに。本当に性格いいよね。俺も同意見だわ。和道五六カレンダーはいつ販売ですか？いや、カレンダーなんていらないっていうのが俺の考え方かな。お腹空いた？ご飯食べてきな。食べるところないよ。 25g だよ全体、羽も含めて。身がスカスカなんだもん。つまみは食べないっすね。うん、今日はドレさんから電話なかったね。モテたことがないので分かんないです。はい、異性からモテたことが人生で一回もないんで分かんないです。年下にも年上にもモテません。僕は背頃出たいですか。まあ今のところは興味ありますね、今のところは。だ気分屋なんで出たくなくなったら出ないです。気分で生きてるんで気分次第ですね。いじめられたこと一回ありますね、はい、小学4年生の頃、引っ越したての頃いじめられましたね。論戦なら自分が最強とか思ってますか？思ってないですよ。ボクシンググローブ買ってないです。ありがとうございます。気に入ってるんですよ。うん。ありがとう。明日ボーナス入るんで、ああ、おめでとうございます。楽しみにしてます。いいっすね、ボーナス。ありがとうございます。うん、出てほしくないですが、ああ、じゃあ見なきゃいいんじゃないですか、僕の試合。
いやいや、全部、それ、便所さんも知ってると思うよ。すごい気分屋だから。その上で可愛がってもらってるから。イベント出るのに性格を変えなさいって言われたら、俺はそれって参加しないよ。で、縁がなかったって結構さっぱりしてる方だから、もし便所さんが出さないって言ったら、あ、そうっすか、残念です、で終わりだから。プラス2が収入。マンスリーポイント割る2だね。プラス2じゃなくて割る2。今は。今月は割る2だったね。もっと早くに。配信は今つまんない時期ですよ。昔はめちゃくちゃ面白かった。昔はすごかったよ。本当に。特に金梅さんがデビューした頃とか神だったからね、本当に。今の金梅さんの100倍増しぐらい気違いだったからね。あの頃の金梅さんすごかった。今はなんか結構緩いよね。割る2と書いた。表示されてないけどね。割るっていうのが生き様的にダサい。別になんか周りがダサいと言おうが何言おうが、自分がかっこいいと思ってることやってるだけなんで、あんまりそこは周りがダサいと思っても全然いい。沖縄面白かったね。沖縄楽しかった。タバコは愛煙家なんで、ポリシーなんで、石野とコラボするよ。そうそう、緩くても稼げる時代だから、あんま過剰演出みたいなのが少なくなった気がすんね。電車の中でいきなりストッキングかぶって電車が止まるっていう事件を起こしたとかさ、ストッキングかぶって防寒具だって言い張ったりとか、すげえ面白かった。僕は自分がかっこいいという生き方を実践してるだけですよ。すべてにおいて。で、周りがダサいとか、周りの評価あんま気にしてないですね。石野の配信才能ねえ、マジでつまんねえ。当たり外れ、まあ波があるかな。結構俺は才能あると思ってるけど、あいつは面白い人間だね。配信者として面白いかどうかじゃなくて、面白い人間だと俺は思ってる。まあつまんなきゃ見なきゃいいんだよ。あれね、ギマさんね、ギマサブローさんね。要は自己中ということ。あんまりだから、考えてないかな。周りが別に決めていいよ。周りが俺の評価を決めていいと思うよ。別にかっこよくないとか自己中って好きに言っていいと思ってる。俺は自分が正しいと思ったことをやるだけだから。配信の仕事だけで稼いで羨ましいです。結構大変っすよ。あんまり人には、あんまりとか全然人にお勧めしないっすね。アルバイトやった方がいいよっていう。よく言われるんですけど、相談受けるんですけど、配信で稼ぎたいって。大変だからやめときなって言います。僕はあんまりおすすめしないですね。僕もなんか配信者とか配信の人と比べられるのがよく分かんなくて、ただのツールだと思ってるんで、配信は電話とか電卓とか カセットコンロとか掃除機とか、そういう類のものだと思ってるんで、よくわかんないっすね。なんか、配信しんどい人はしんどいっていうか、まあ食えるのほんの一握りなんで。有名な人とか稼げてる人ってごく一部だからね。珍しいよね。才能は好きなことを続けるのが俺は才能だと思ってるから。好きなことを続けられる。だから1万時間やったら誰でも天才になれると思ってるから。大体の人は1万時間継続できないだけだと思ってるね。
あれ6万ぐらいですね。誰かが羨ましいと思ったことはないですね、僕は。見てないですね、ドルさんの配信。なんか面白いことありました？そうだね、中国のサイトとかだとね、なんか100万人とか同時閲覧であったりとかするからね。そういうのはあるよね。そういうのはあると思うよ。焼け酒？焼け酒じゃない、全然全然。意味はないです、名前に。俺はね、半分沖縄の血が流れてるの。出身は東京、東京じゃない、千葉。生まれは千葉だね。だから家系的に、あの、母方の家庭、家系が沖縄なんですよ。別に俺、弁所さんに媚びてないよ。飲みすぎないように見守って、おい飲みすぎだぞあとって注意して、飲みすぎてたら。あと8分で終わりにするよ。普通のコメント、あの普通の配信に戻すよ。何とも思わないですね。はい。何とも思わないですね。いや、閲覧減っても構わないから別に。だって見たくないもん、見なきゃいいんだから。別に見なきゃいいんだよ、見たくないのは。90歳の人でも60歳ぐらいにしか見えない。おー、右翼も左翼も嫌いです、僕は。来年やめるかもってさ、 YouTube やろうかなと思ってて、YouTuber になろうかなと思ってますね。グローバルは目指してないです、僕は。言語の壁は10年後にはなくなってると思ってるんで。ジョーブログ好きですね、はい、YouTube ワードで出てきますよ、僕のチャンネル。いや、あんまり向きとか考えてないですね。やりたいことやるだけですね。向いてるか向いてないかじゃなくて、やりたいかやりたくないかだけで考えてます。
YouTube ライブやってるよ。3年ぐらい前からコツコツやってますよ。ベータ版の頃からやってるからね。セブンティーンはもう契約切れたんで、はい、やらないですね。ワドですね、ワドです。普段よりコメント多いんじゃん。うん、こんばんは。普段よりコメント多いと思うよ。年齢で女性の良し悪しを考えたことはないですね。普通枠にしようか。うん、だからちょっと2分待って、これ終わったら普通枠に切り替えるから。くだらないわな。くだらないコメントが増えてるだけだもんね。いいリスナーがいなくなっちゃうよ。あ、会社一緒にやりましょうっていまだに来ますよ。授業一緒にやろうって。和道と一緒に仕事したい、出資するからって断ってますね。新宿はよく来ますかっていうか、新宿住んでますね僕は。今現時点で新宿にナウです僕は。経営には興味ないですね、あんまり。これから遊びの時代だと思ってるんで。とか気分やっすね、気分やっすね。じゃあ皆さんありがとうございました。お疲れ様です。次は行きます。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バットボタン押してんねん、もう。